どうも、こんにちは、ナッチでございます。なんか久々な感じがしますね。まあ、というのもね、虚無なんですよ。虚無虚無プリンなんですよ。ただでさえ、まあ今ちょっとパズドラ界隈ね、何をしたらいいんだみたいな感じになってて、まあアップデートも来たんですけど、僕はね、対人ゲームが嫌いなので、4人でガチにきっと触れることもないでしょうし、それに加えてこのウルトラマンガチャなんで、貴族性マジで虚無なんですよ。モチベがないとかいうわけじゃないんですけどね。ワクワクしねえっていうてな感じだったんですが、新しい降臨が来たんで挑んでみたいと思います。ジアグラスジアグラー降臨ということで、これ多分ウルトラマンキャラに補正が入ると思うんですけど、入るよね。ウルトラマンキャラって皆さんご存知ですか？貴族性のひどいですよ。フィルターで貴族性だけにするとほら、まあ、4択しかないわけですよ。でまあゴモラがさ、ゴモラで言いたいことがあった。ちょっと強化内容に先触れますね。あの、星5のパワーアップが後半の入ったんですけど、まず、ゴモラが、多くの方があえてコンボドロップを解放してないっていうね、調整をしていたかと思うんですけど、覚醒が圧縮されてしまったことによって、コンボドロップが強制的に解放されてしまったということで、またこいつのね、コンボドロップ消したかったら、閉じ玉だら食わせるしかないっていうね。これひどいですよね。あえてなのかエアップなのかわかりませんが、ちょっとこれはね、悲しかったな。で、メトロン星人もパワーアップ入ったんですけど、まさかのリーダースキル。誰が使うんですか、リーダーで。もうちょっとさ、覚醒いじってあげてもよくない？まあ、なんかね、だいぶ星5の扱いが雑ですよね。まあ、弱かねえんだけど、みんな。弱かねえんだよ。弱かねえけど、もうちょっとなんかできんっていう。で、まあ、一応冬もついたんですけど、使うのかなっていう感じでした。まあレッドキング使ってみたいですよね。レッドキングボスとかにぶち込めれば今回はいいかなってことで、ただ無効貫通とか全くねえんだよな。ゲルググでいけることを信じましょう。いや、いける気がしない。いける気がしないからここあれにしよう。メニットにして無効貫通も対応しとこう。ハナックからウルトラマン染めできないんで、もう今回できるはずがないんで、これで頑張りたいと思い、アシスト無効なの？そうなんだ、そうなんだ。終わったかもな。これスキル溜まってんのか、一応。もう向こうからぞ。もう向こうからぞ。削れること信じていいか？うまいこと。ですよねー。これ勝てないかもしんない。皆さん。皆さんどうしましょう。今回に関してはもう、済んでるかもしれません。コンテするしかないかもしれません。まあまあ、一旦ね、負けましたよと。なるほど。じゃあここ無効貫通にするか。ディーズレットとかが溜まるはずないんで、ゾロで行きましょうか。きっつ。想像以上にきっつ。回復もさ、花からする手段がゴモラなのかな。これゴモラだったら自動回復確かあるんですよね。ゴモラで自動回復で頑張るっていう感じになるかもな。レッドキングとかいう話、レッドキングたまんねえもん絶対。アシスト無効じゃ終わりだ。ゼットンバリア超魂です。まあ、それは大丈夫なんだけど、しっかりね、下も組んでね、これ回復とか出していかないと、済むで、余裕で、済んでしまうで。こいつが超魂行って何してくるかなんですけど、あ、いいね、回復。面白くない。面白くないぞ。いや、ここまでの絶望も、初めてよ。いい。お前に食わせる玉ドラなんかねえんだよ。ランダムでいいよ、ランダムで。結局納得いってないですからね、僕この、超覚醒の、調整。まあ、ガチャドラぐらい卓があったら、悪くないのかもしんないけど、僕はランダム派です。大進化。はい、しっかりここもね、消しときましょうね。で、半減と自動回復だよね。
やってることは強えんだ、ゴモラ。だからここで使いながら回復しつつ超コン受けようと。でもこれ以上の対応できんよ、もうこのバーティー。なんでアシスト無効がトレンド入ってんのかなと思ったら、そういうことか、アシスト無効だったんだ。さあ、いや回復力終わってんな。自動回復ないと無理やん。耐えれます。やばいことやってます。いや、メトロン星人詰めたミリーちゃんパーティーとかの方がワンチャンあるか。なら長いし、かき消す、光消せない、大丈夫。はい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 、このパーティーに耐久もクソもないから突っ込んでいくしかないっすよね。ゴムラ溜め直すなんていう、そんな方法は取れません。あと9ターン一度きりやんけ。ワンパンナイス。で、とにかく先制とかがないことが大事ですね。じゃあ奈落、奈落、痛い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 、せめて回復作ってくれ。倒せておくんなまし。あ、いいね。火力はさすがに足りてるか。お、いいぞ。超コンではない。なるほど、なんか変身する系か。なるほどですね。属性変わるなんてことないよな。闇火のまんまだろうな。ここワンパンできるとでかい。でかいね。ダークリング。絶版ドン。なんだ。お前そういう系だったの。強制的にこれ後半非属性じゃねえかよ。お待ってよ、無効貫通続かんて。そんなにこれは非属性になったらいけることを信じよう。無効貫通なしでなんだかんだダメージ入りましたっていうパターンに期待します。そもそもここで殺される可能性あり。おお、大丈夫。ほらね、ちょっといけそうなのうざいな。もう一個、もう一枠スキル避ければ。無効貫通しながら半減みたいなさ、いやそんな便利なスキルがすぐ使えるとは思えんけど。お、こいつしかいないってよ、マジでやばいだろ。ゴモラ2枚入れてゲルググをループさせない。いや、いけるかな、それで。ゲルググのループをね、諦めまして。だから、スポーツドリンク、スポーツドリンクだから、一旦ここ倒していいんだよね。これ使うわ。これ毒降ってくるんですけど、まあ落ち込んなしだからどうにかなってくれると信じたい。あんま消さない方がよかったかな、じゃあ。マジで俺回復誤差なんだよね。21000。まあこんなもんなら全然大丈夫ですね。で、ここ殺されちゃうんで、使うしかなくて。超コン行った時にもう一回ゴモラが使えればいいんだけど、あとは変換が追いつくかどうかなんですよ。木貯めときたいな。一枚削ったゲルググのその枠をね、どっかで。いや、超コン腹立つわ。超コン腹立ちますわ。これも使うしかなくて。ここで6つ降ってきてくれれば、一回耐えたい。可能？そんなこと可能じゃない。色ないやん。さようなら。対戦ありがとうございました。絶対無理だって。はぁ？何やってんのお前。何やってんのお前。マインドないんだって。でもさ、仕方ないんだよね、アシストないからさ。運ゲーが過ぎるぜ。ゼットンで一発耐えか。じゃあゼットンで一旦耐久、それでいきましょう。ここは倒しちゃって、木ないじゃん。
まずいって、同じことになってる。さっきとここで木が6つないと耐えれないんですよ。何も始まってないんですよこれ。さっきと同じ、花火の後に木があるかどうかゲーミング。割と回復したな。やっぱゴムラでもね、複数積むと変わりますね回復力。さあここで6つないとやばいですよ。そんな難しいこと言ってないと思うけどな。あるね。でバインドをゲルググあたりにお願いします。お前も受けるんだ。まあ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 、これは全然よくて、お前はボス戦、え、何？良いとも言わんかったけど、タッチペン離れたんです。耐えれます。で次耐えれないから倒します。あるんじゃない。でもう一回ゲルググどっかで稼がんとまずいよね。この感じもう一回6つある時に耐えないといけないか。奈落は別に大丈夫 で吸収も大丈夫だったから、なんか痛くないか、こんな痛かったか。なるべくコンボ、光が溜まってくから、これ6つ溜まりにくくなっちゃうゲーミングやな。ですよね。いやボス戦で一発耐えんのまずない。これ多分ね殺されるんですよ普通に食らったら。なのでゴムラ貼る、ゲルググ使う。でここは倒しません。大丈夫そんな判断で。倒しませんで受け入れるのかボス。長根2になって、で次でも溜まってないんだよね。1になって、ここででも倒しに行ったところでさ、どうしようもないんだよ。次6つあることを願うか。そうしよう。もう何が正しいのかわからん。次6つあればいいんだとりあえず。いや1個じゃ取っときゃよかったな、アホやな。どうなんでしょうねこれ、暗闇にあるんですかね。僕はないと思うんですけどね。暗闇だって4つでしょ。半分が木なんてことないと思いますけど、どうなんでしょうか。あ、そっかそっか、それやってくれるんだったら話は変わってきますな。来ますなこれ。一個あったらしいぜ。じゃあお言葉に甘えて、お言葉ご好意に甘えて耐えさせていただいて、でゲルググたまる、蹴りまさかの。これ使う、多分耐えれるから。でゲルググ使うじゃん。ここで使って一個ずらす。いけるんちゃう、いけるんちゃう。火属性になってからバカ硬かったらやばいけど、溜まる、受けることができ、できるよね。できます。ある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 、ありますこれ。ここ木にしとこう。気持ち軽く出そう。揃えといて、多分揃ってたんですけど最初から。ここ、こう。頑張れ頑張れ頑張れ。頼む頼む頼む。もう嫌だ、挑みたくない。よーし。ようやったお前ら。素晴らしい難易度。これよりちょっと上だったらもう絶対ダメだったね。はい、ってなわけでまさかのゴモラでした。レッドキング活躍ならずと。ってなわけで今日が7月の29か。また8月のクエストダンジョンとかね、更新されたらやっていこうと思います。なんか欲しい、ワクワクする情報。ゴッドベースも来るみたいだけどさ、おでんの調整だしさ。おでんの調整ってなんやねんっていうね。ただね、おでん聴覚性変わってるんでね、ちょっと今後はここにも期待していきましょう。はい、というわけで以上、ナッツでございました。また次回お会いしましょう。バイバイ。